にちは、たくろうです。今回が公金の講座動画、初の動画となります。今回は初回なので、公金の持ち方、仕組み、音の出し方を3ステップに分けてご紹介していきたいと思います。まずは公金の仕組みからご説明したいと思います。こちらがフレームになっています。そして真ん中が弁になっています。この弁を弾くことで、このフレームに振動が伝わります。その振動を刃に軽く押し当てて、その振動が共鳴することで音が出る仕組みとなっています。では公金の持ち方です。持ち方は人によって違いがあります。自分の持ちやすい持ち方でいいと思います。こう持つ人もいれば、こう持つ人もいます。私はこういう持ち方です。そして次は加え方です。この上のフレームを上の刃に、そしてこの下のフレームを下の刃に軽く押し当ててください。口を軽く開いて、という感じです。そしてフレームに唇を軽く乗せる感じです。まずは音の出し方、ステップ1です。続きましてステップ2です。ステップ1は外側に弾いてましたが、ステップ2は内側に弾きます。そして次がステップ3です。ステップ3は、外側内側両方に弾けるようにしましょう。はい、ステップ1からステップ3、皆さんはできましたでしょうか。ではこのステップ1からステップ3の音だけを使って、どのような演奏ができるか、ちょっとやってみたいと思います。ちょっとゆっくりやってみたいと思います。次回の講座動画もお楽しみに。